皆さん久しぶりにお父さんにめっちゃ怒られました。ロミのクローゼットのせいで。見ていくよ。これが女子高生 YouTuber のリアルなクローゼットです。全部アップするからね。全部そのままで。いや絶対みんなこんな感じだって。なんでこっちは綺麗です。いいじゃん、見えないんだから。クローゼット違うじゃん、これとこれ。ゴミ。そう、片付けてね。片付けないと出かけない。みなさん、ヤッホーリクチャンネルのロミです。はい、まさかのまた、もう最近怒られてなかったのに久しぶりに怒られちゃった。ちょっと声ガサガサなんですけど、ごめんなさい。喉痛めちゃって。で、レイがさ、引っ越したじゃん。あの引っ越す前はレイに食べられちゃうから、グッズとか洋服とかもう食べられたくないもの全部この中にボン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 入れて、めっちゃ汚かったのね。で、レイが引っ越して部屋は片付けたんだけど、もうここはもう見た時でめんどくさくて、後でやろう後でやろうって思ってて、で、まあこんななってお父さんにバレました、見事に。なのでちょっとロミも結構やばいなって思い始めてるから、今日はロミのクローゼット、いらない服断捨離して、まあここら辺全部片付けたいと思います。で、あの本当は今日ロミイオンに行きたかったんだけど、片付けるまで行かせないからって言われたから、もう早く片付けるしかない。まずはいらない洋服を全部外に出します。で、このスカートとかはもう2年くらい履いてないから、これはもうね、ロミのケツがでかくなっちゃってあげないの。これピチピチでゲスのスカートで、おばあちゃんがあの今着てるんだけど、もしいらない服あったらおばあちゃんがその、あの国帰った時に誰かにあげるからみたいに言われたから、まあ綺麗なのはねおばあちゃんに渡します。誰かにあげる。見て、めっちゃ気に入ってた。え、これ実は中2あたりに買ったスカートです。これいらないです、もう使わない。これももういらない。これもうずっと使ってない。てかこれなんか汚れちゃってさ、これ多分処分かな。これもいらない。これじゃあこっちに、はい、ポイッポイッ。本当に最近ロミ、本当洋服がめっちゃ欲しくて、結構買ってたんですよ、GU で。で、もう買うのはいいけど、処分しないとさ、増える一方じゃん。うわ、置いといて。でもこれもう使わないんだけど。ゲスの流せ。ロミなんか好みが変わって、前はゲス大好きだったんだけど、今 GU の方がね、好きで。だから、これもね、結構使ってて、首もゆらゆらになっちゃったんで、これもいいかな。まあ、うん、これも、はい。これは使う。フェズボン使う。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 これ見て、結婚式で来たやつ。あ、そういえばなんか文化祭で、なんか男子が女装するみたいなので、もしかしたらね、これ学校で使いますね。使う時に貸してって言われたから。これ友達からもらったやつ。そんな感じやつは。これね、聞いて。あの、まあ、この動画、GU の購入品紹介で、ダイエットするから夏にこれ着て走るわ、みたいな動画で宣言したんだけど、一回も着てないの。やばくない？でも、使う。これは使う。でさ、これもさ、グレールで買ったんだけど、まだ着てない。これ冬に着ます。なんか本当にもうこれからネットで洋服買うのやめます。相当可愛くない限り、買うのやめます。ネットで買って、失敗した洋服がいっぱいあるから、あんま合わなくて、みたいな。で、これは、あ、見て、これ文化祭の、クラス T シャツみたいな、クラス1年生の時の。こっち側見せられないけど、これズボン、マジこのズボン気に入ってていつも使ってる。で、これもうね、安く買ったのシーンで、で毛玉だらけで、もう外には着ていけないんだけど家で着ます。まだ着れるし可愛いしね。ズボン、これもうまあ着れるかな。これマジ気に入ってる、いとこからもらったので、これは着る、これ可愛いから着る。で、これ制服、偽物制服ね。あー、これ着ないかな。ちょっと置いとく、まだちょっと置いとこう。微妙だな、好み変わってる。あ、これは着る。え、なんか汚な、家で着ます、部屋着として。なんか汚れ落ちないんだよね。これは着ます。あ、見て、浴衣、今年着てないよ、来年は着たい浴衣。見て、可愛いですよこの浴衣。で、これさ、いる、これ小学生の時の浴衣だよ。お前で
思い出で残してたけど、いるこれ。あーで、これ中学の制服です。もう卒業したからいいや、見えたもん。みんなこんな感じでしょ。これあったね、見て、なんかロッキーの毛だらけなんだけど、フィッシャーズさんのね、あのトレーナーです。あ、これもう本当にもうこれは大丈夫。汚れてるし、もうひび割れしてるし、これはもう何年も着てるから処分します。これはもうね、ずっともうこれそろそろいいだろうと思ってたやつ。もうね、ボロボロになるまで着るから、ロミ。はい、これももうね、汚いし古いんだよね。これ部屋着で着ようかな、こういうのね。部屋着見て、こんな空いてるスペース、よくない？めっちゃ見て、懐かしい、高一の時のうちは。で、次こっち。こっちはね、あんまないんだよね、いらないのとか。見て、中1の時の浴衣。思い出かな、これね。あ、これ。これね、この上のやつ。シーンかなんか、どっかで安く買ったの、本当に何百円かで買ったの。見て、もう。よれよれ。で、あの、ユニクロで買ったやつがね、まだもうこんな綺麗じゃん。こんなヨレヨレになったの。やっぱり安いと何回か洗っちゃうとね、ヨレヨレになっちゃって、これはもう着ません。で、これズボン、ジャージみたいな。で、これ友達とお揃いで買ったやつ着る。で、これジャージね。で、これ本当にこれは失敗した。一回も着てないからこれは残しときます。残す。ジャージみたいなの残しときます。あ、これ、自由かなんか買ったの。でもいつか企画とかで着れそうだよね。かっこいいね、これ。普通に着るわ、ロミ。あ、でロミがめっちゃ気に入ってるザラの上着、もうね、みんな絶対知ってるよね。いつも動画とかで着てたもん。マジでこのザラの上着が大好きで。あ、これ T シャツ、ディーゼルの T シャツかな。うん、これ着ます。あ、これまだね、一回も着てないの。これもうそろそろ着ます。めっちゃかっこいいナイキの上着。あー、これ見て、これグレイルでね、めっちゃ安くて買ったやつ。いや、これマジでね、シーンかグレイルで買ったんだけど、超いい。シーンかな、買ったの。マジでこれ大好き。残します。めっちゃ可愛いし、ボアの上着、これグレイルの上着。わー、これもずっと着てる。もうね、めっちゃ汚れてんだよね。どうしよう、散歩とかの時に着ようかな。で、あ、これ学校で着るジャンバーですね。ここにかかってる洋服でいらないのはこのくらいかな。バッグね、なんかね、すごいね、いっぱいあって、これとかもう使わないよ。ウィゴーで買ったさ、パイナップルバッグ、中2くらいの時、これマジもう使わない。これも正直使わないんだよね、これゲスのバッグ。なんかやっぱり、高校生とかになるとリュックよりもショルダーバッグの方が使うから、このゲスのバッグはもういらないかな。これもうだって何年も使ってないもん、このバッグ。はい、これは、処分です。なんか入ってる。あ、歯ブラシとかなんかいろいろ入ってるけど、前めっちゃ使ってた、本当にもう大好きで。で、これはこのリュックを頭に当たったか、もうめっちゃ気に入ってる。で、フィラはロッキーとかとドッグラン行く時とかね、よく使うから残してます。これもよく使う、ゲスのショルダーバッグ。ゲスはマジよく使うね、ロミ。あ、これもゲスのバッグですね。大きめのバッグだからめっちゃ使いやすくて、これも使ってます、あの荷物多い時とか。で、これも誕生日にもらったゲスのバッグ、可愛いでしょ。これこれもここに引っ掛けとこう。ここはあの学校のものとか置いてあります。え、ほら、スペースできた。じゃあここに置いてあったまだ着てない洋服、ここに置いとこう。じゃあ今から下に置いてあるグッズとかを片付けようかな。あ、まずタンスの中の洋服、あのいらない服。見てる、みんなタンスも、これ。アマゾンで安く売ってたからさ、買ったのはいいけど、本当に失敗した。やばくない？で、何回も直すんだけど、もうこれが本当に嫌なの。やれるのが。いやー、見て、これもうさ、色変わっちゃってんじゃん。え、汚い。超古いんだけど。あ、ビーゴーのやつ。懐かしい。皆さん見てください、もういらない服がこんなに見つかりました。で、あのロミのおばあちゃんが、あのいらない服は持っていくからって言ってたので、使ったことない服とかもあるから、こっから欲しい服を持ってってもらって、あとは処分します。で、見て、もう椅子とかも結構片付けて、
ちょっとずつスッキリしてきました。で、あとは下に置いてあるね、こういうグッズとかなんだけど、これもレイのせいでここに置いてあるのね。で、あのレイ引っ越したから、あのそろそろニトリでちょっと新しい棚買って、あのその片付け動画もやるので楽しみにしててください。で、まずこれ、もうこの部屋でシートなんか使わないじゃん。だから下ですね。で、そしたらここにもね、グッズが結構あるんですよ。本とかこういうグッズで、このグッズがまだ片付けられてないグッズたちなんで、この中に入れといて後で片付けます、綺麗にね。で、本はこれゴミだね。もう本はこれ捨てます。もう読み終わったやつ見て、さっきロッキーに盗まれそうになった人形たち見て、このさ、ここの上、このペットボトル、夏休み前の学校に持ってってたペットボトルなの。これは下持ってって捨てます。やばいよね。で、これ、あ、これこういうの、ここら辺とか。で、ロッキーの写真、これ思い出のロッキーのおもちゃ。で、ここら辺のやつもめっちゃ、こういうのとかもゴミなの。これも片付けて、これは本棚で、で、ガムテープも下。よし、じゃあ残りのグッズとかも全部片付けます。これはさ、下、いいじゃない、下にもあった、これ、皆さん、何年ぶりだろう、この綺麗なクローゼット。ロッキーびっくりしてる。よく片付けて、で、あの下にあるグッズとか、まあ整理整頓したら、なんかね、広く感じる。まあまだそんなめっちゃおしゃれなクローゼットってわけではないんだけど、でもかなり片付いたんで、もうよかった。逆に怒られてよかったかも。怒られてなかったらまだあの汚いクローゼットのままだったから、マジで怒られてよかったなって思います。はい、じゃあね、ということで今回ロミのクローゼット、せっかくさ広いクローゼットなのに汚くて狭くなっちゃったらもったいないから、これからちょくちょくね、汚くなったら片付けようと思います。でも多分何ヶ月かしたらもうまた汚く戻ってると思うんだけど、まあできる限り頑張ります。で、皆さんね、どんな感じでいつもクローゼット片付けてるかとか、あのこういうあの片付け方法おすすめだよとかあったら、ぜひぜひ教えてください。はい、じゃあね、またルミの部屋の片付け動画見たいと思ったら、グッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。ルミの SNS のフォローもよろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。ロッキーもバイバーイ。